今撮ってます。オープニングです。着きました。来ました。とりあえずじゃあ今回は、第2回目第2回目です。茨城の玉海テラスですね、に行ってきます。その前に買い出しです。どこに着いたの？大洗海鮮市場。ちょっとね、ちっちゃいけどね。海鮮買ってきます。ただ、台風来てます。台風5号来てます。今日どうなることか。今日の夜通過。風が少し出てきて、雲が増えてます。無事に行けるといいね。ということで、まずは買い出しに。はい、買い出しですね。ぐだぐだですが、今回もよろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ行ってきます。行きます。すっげえ並んでる。これ入っていいのかな。はい。エビだね。これ1尾430円か。しじみがちょっとあれだな。はい。カツオ。伊勢エビがいる。サザエ。マグロ。全部でかいけどね。イカポ。焼いたら美味しそう。ね、これ中入ってんのかな。もう焼いてるってこと？そうだね。ちょっと手出してみようか。これは貝だ。貝だ。中身空っぽ。そんなにないの。そこで取って焼いてもらうのか。3本メロンバター、メロンバターだと思うんだよな。メロンメロンメロメロ何にこれから行くところはカフェがあるんですよ。あるんですよ。メロンパフェとメロンシェイクとシェイクあったっけ。シェイクも美味しそうだから楽しみにしてた。ここだここ。ああ、めっちゃ海うねってんじゃん。結構人来てるね。そこがカフェなの？もうテント立ってるよ。え、なんで？ 2 泊する人。そう。はい、到着です。俺ら一番端っこ止めた方がいいね。到着です。どこなの？多分そこポール置いてあるところ。親切な店員さんですね。なんかね、そういう人多かった。よいしょ。あ、すごい顔してるよ。やだ。相変わらずボサボサ。はい。はいじゃないよ。はいじゃないよ。はいじゃない。説明が。はい、タオルタオル。あれまた今度タオル。相変わらず落ち着かない。タオルどうしたの？私お尻の下。あやちゃんがですね、バタバタしている間に
今回はあ後ろにある。暑さ対策、なんとつってるかな、エアコンでございます。いやー、この風があるだけでも超涼しいね。ね、まあこれもキャンプですからね。ですから夏キャンプ。ね、今日は玉海テラスさ飲まないのん、まだいで飲みたいの、はい、催促されちゃったんでスーパードライでかいの、いいなあ。はい、ようやく。なんていう絵になってるんだろう。でも今日は設営終わる前に飲まなかったよ。そうだね。じゃあ乾杯。乾杯目。しみるね。でもあっという間にぬるくなってくるね、やっぱりね。てかもう後ろからのエアコンの風がね、もうたまんなく気持ちいい。でもやっぱ海風がね、いいよね。気持ちいい。風が吹くと爽やかだよね。そう、海の風だから。風が抜けてくれるとその瞬間は気持ちいいんだけど、やっぱりエアコンには勝てない。また二人してこんな汗だくだしね。着替えてねえや、まだ。また。すいません。っていうか、オーナーさんが面白いよね。とっても。なんか親切だし、すごい声かけて、話もいろいろしてくれるし、ちょこちょこ声かけてくれるから、親近感が。そっか、10頭、10頭。10サイトなんだけど。 10サイトだけですってこ本当はね、海沿い行きたかったけど、やっぱり人気があるんだね。とね。またちょっと時間があったらサイト紹介もありたいと思います。とりあえず1本飲んでからだね。サーフィンやりに来る人にはいい場所だろうね。下もやっぱりサーフィンできるんですよ、あれ。子供連れとかね、海に入りたい人はすごくいいよね。今日はコロン置いてきちゃったけど。あ、そう、コロンね。暑すぎてコロンは置いてきました。実家です。かわいそうなんだけど、これ以上暑いのに。コロンいないと酔っ払うと絡むやついないんだよ。ちなみに表側はこんな感じです。なんか何も見えてないと思ファイヤーピット映ってんのかなね。映ってんのか映ってないのかな。汗が垂れてるよ。止まんないんだよ。でも背中はね、すげえ涼しいんだよ。本当だね。本当に機械ってちょっと。扇風機じゃこの風は出ないよ。当たり前だ。本当だね。低気圧だ。夕方帰ってきた。向こうでしょ。プライベートだから。そこの手前までにしよう。までにしようか。ここまでにしよう。いや、あんまりメロンが重なってる。本当だ。
メロンメロン。流しです。綺麗だよね。ここ冷たくてお水が冷たい。この井戸水じゃないかなと思うんだけど。水が出るって。ああ、冷たい。解説してくれるの。お水冷たい。お水冷たい。そうするとお湯になるように味。油も落とすんだよね。うん、綺麗になるよね。油汚れに。これはしょうがないよ。うん。これで綺麗だね。誰もいないでしょ今は。とても綺麗です。いいですね。なんか椅子みたいなのあるよね。うん。なんていうの。パウダールーム。うん。向こうのカナダに台風5号が。こっち寄ってくんなよ。やっぱり波荒いよね。荒いね。見てるだけで。こっちがお笑いみたいですよ。北茨城。北茨城。サンフラワー見えんじゃん。これ練ってるね。これ入ったら危ないよ。ここは公の海水浴場だよね。あくまでもプライベートだから。うん。こっちはもう完全にツールーム。燃やされることはないだろうな。なんかこの絵いいね。これ回んないんじゃないかな。今日風あるかも。どこだったら回ってくる。こんな海に昔入ってたことある。意外に入ってる人はいないでしょ。終了です。暑い時はね、スイカですね。いただきまーす。また。いただきます。着替えたよ。種を落としてから食べたい。下気にしなくていいからね。
ボロボロこぼれてもさ、でも種を落としていくとさ、ここからスイカ生えてきちゃう。うまい。やっぱ夏はスイカなのかな。美味しかった。うん。じゃあちょっとしたら少しぐるっとして買って飯始めますか。そうですね。またてなことで、またねー。そうめんそうめん。夏がそうめんあれですね。ちょっと弱くなっちゃった日。あ、大丈夫か。溢れちゃうからでも。動き出しました。流れるかな。流しそうめん。はいはいはい。よっ。流れてる流れてる。はい。はい。ビール取ろう。入れすぎとないっていう。プレモル量のね、量のことわかんない。乾杯。白熊がすげえ見つめてる。じゃあ行こうか。いただきます。じゃじゃーん。映んねえなこれ。こんな感じ。うまい。涼しさ全開。これガンガンいけんじゃない。美味しいよ。塊になってきたね。僕はあっという間の話ほらじゃない。見て、美味しいよ。こんな感じ。流れてくるの構えてます。嫌な状態。ちょっと区切るよ。うん。3流しぐらいかな。ビールを忘れるぐらいのかぶりついてる。涼しい、一気に涼しくなった。夏キャンプならでは。最高だよ。夢中な顔。普通ですよ。美味しいよ、ほら。見て見て。やっぱり見てくれるといいね。キャンプはですね、焼くだけが全てじゃないです。そうですね。はい。夏だから涼しいことやる。いやでもキャンプの流しそうめんこんなうまいと思わんかった。なくて大丈夫。うん、今大丈夫。今日は刺身でーす。一番の刺身です。傾けると落ちる。やばいね。入れすぎ。はい。茨城。ハモリ。思った茨城の純米エピ。一品。茨城の宿坊酒造さん。日本酒だよー。
高級なちょっと一口いってみちゃおうか。一生懸一品命いい音だね。日本酒。でも合うね。このグラスいいね。ああ、飲み口いいかも。辛口って言うけど、すごいフルーティーだね。っていうことですよね。うわ、これ。どういうやばいわ。やばい酔い方してる。ていうか、いつもよこれだけど。あるかも。いいですよ。本当にじゃあいいです長えよ。長い。うん。うまい。どうぞ。お好きなとこ。これはハマチかな。これ1000円安いよね。安い安い。じゃじゃーん、いきます。ハマチでチャーターだぞ。タコ。す。口いいなこれ。気ぃつけないと絶対割り酔いするわ。美味しいけど。ああ、なんかこれ外すとちょっとリアルすぎない。外す。夢も希望もなくなったよ。そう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 。この白クマがさ、ね、映ってんの？生きてる。これ残ったのでももったいないからな。ほら、でっけえ虹出てる。でかくないあれ。ちょっと向こうまで行ってみようか。行くぞ。すごい珍しい言い方しながら。すごいよあれ。見てみてあれ。すごい珍しくない？虹のカーテンだよ。こんな天気じゃないと出ないよ。すごい。虹のカーテン。あっという間だったね。ね。いいタイミングで見つけたよ。そうだよね。よかった。なかなか見れないよ。うん。虹のカーテンだった。なんかほんと空いてるね。空いてるね。さあ戻ろう。ね。続き。回転焼くよ。はい。見えるかな？見てる。見えるかな？
大変。父ちゃんのお皿持ってきてない。持ってきてなかったっけ？ホタテ。5個ぐらい中に入れて。うん。エビ？行こうか。落とさない。見えてね。変かな。見えてね。エビ。知らないの。こっち映ってる。ん？こんばんは。うわ真っ暗になっちゃいましたよ。夜も更けまして、テントの中はエアコンのおかげで快適です。マジ大正解だね。スポットクーラー。すごくいいよ。満室でこんな感じです。結構冷え冷えの風出ます。26度になってるね。まあ周りの空気が冷えてきたのもあるけどね。明日は日の出が4時何分50分とか言う。頑張っていきたいと思います。はい。頑張ります。あ、今日は日の出が見たいから。台風がどうだろうね。早く行ってくれたら案外マジで今日は行きましょう。行きます。おやすみなさい。ではおやすみなさい。おはようございます。4時49分。まもなく日の出。がっつりタンクトップっていうか、今度ランニングシャツ昭和親父。ちょっと雲がね、昼間はちょうど日の出後のあの辺りに上がってくるかも。台風の影響でこんな感じです。日の出見てコーヒー飲もうかね。Start with my smile. Watch what I do. Now you get the picture. I was made for you. I was made for you.
失敗またやらかしたじゃーん。じゃじゃーん。ほい。どうですか。美味しく焼けました。はい。俺らのご飯のお裾分けをアリンコが持ち帰ってます。どこまで行くんだ。ああ、下行っちゃった。じゃあいただきましょうか。出てるかもしれない。続きますか。いただきます。時間に持ってかれない。コーヒーで乾杯。まあいいか。乾杯。グッモーニング。朝食です。ご飯食べて撤収してメロンメロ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 の。キーワードとかって言っときながらにして今の今まで全然出なかったメロメロ。うん濃厚。メロンだけど動画当たってるよ。もうメロンしかいらんみたいな。シェイク美味しいよ。メロンとはかかはい、エンディングです。エンディングです。玉海テラスさんね、スーさんいい人でした。めちゃめちゃいい人でした。もう来た時はぜひ、写真まで撮ってもらって、撮っていただいて。出していいのかな。出していいのか。出させていただきます。写真撮る時も写真出させていただきます。本当に海ね、海がすごいいい感じで。ていうかメロン。メロン。最後にメロンパフェ。この辺この辺に今出てるかな。この辺ね。美味しかったね。めちゃめちゃうまかった。ということで玉海テラスさん終了です。またね。またね。チャンネル登録よろしくお願いします。